されながらどうしたら分かってくれる軽い男だと思われそうね昭和の森もどこまで歩く人が踏み出たあたり小さな声でささやく三つ数えたらチャチャチャキスしたくなるよチャチャチャ君と出会った奇跡のように三つ数えたらチャチャチャ見つめたくなるよチャチャチャどうしてなのかして後で考えようチャチャチャ隠しなんて目に入らずに二人の世界に本当はなんかなくて本当の気持ち教えていつも数えてチャチャチャ逃してしまうよチャチャチャそんなまでにいざの恋五つを数えてチャチャチャ泣き寄せたくなるチャチャチャどっちが先に近づけるこっちにしたくなるよチャチャチャ君と出会った奇跡の夜三つ数えたらチャチャチャ見つめたくなるよチャチャチャどうしてないのかした後で考えようチャチャチャ好きちゃんライブ動画をご覧いただき誠にありがとうございます。はい、楽しんでいただけましたでしょうか。現在ですね、私のチャンネルでは昭和や祭りの動画をはじめたくさんのライブ動画をアップしています。プレイリストも作っておりますので、ぜひともねそちらからご覧いただけたらなと思います。そしてもう一つ、好きちゃんのおたかつ日記というサブチャンネルも行っています。そちらのチャンネルではおたかつ情報やライブの MC などの様子もお届けしています。いろいろな動画をアップしているので、ぜひそちらもご覧いただけたら嬉しいです。これからもですね、いろんな動画をアップしていきますので、ぜひとも好きちゃんチャンネル登録していただいて、高評価などもいただけたらとっても嬉しいです。これからもよろしくお願いします。欲を言うならばコメントやシェアなどもねしていただけたらとっても嬉しいです。こちらにおすすめ動画のリンクを貼っておりますので、そちらもぜひご覧ください。以上、好きちゃんでした。